毎度陽一です。スピリットクークスという屋号でサーフィン大国オーストラリアのゴールドコーストからサーフィン系 YouTube やってます。ぜひねチャンネル登録お願いいたします。はい、さて今回の動画ではなんと陽一チャンネルの収益を発表いたします。イエイイエイ。陽一チャンネル初のねビッグ企画となっております。皆さんが一番気になっている収入の話です。ぜひ最後までご覧ください。まずはね、YouTuber 陽一のバックグラウンドをサクッとお伝えしたいと思います。オーストラリアはゴールドコーストという海が綺麗な町で、暮らしております。今年でね、21年が経ちました。僕は既婚者でありまして可愛い子供が3人もいます。全員ほぼ小学生で、上から女子女子男子となっています。はい、ほんまね、あれなんですよね、この家族がいてくれてるおかげで僕の人生は安定的な、幸せを保てているんですよね。で、サーフィン歴なんですけど、22年ちょいですね。ということは大阪におった頃から、始めました。はい、それでですね、陽一チャンネルスピリットクークス現在のチャンネル登録者数が、2万4000ちょいということでね、数多くあるサーフィン系 YouTube チャンネルではまあトップクラスに食い込んでるというそこそこ有名なチャンネルであります。さあそんな YouTuber 陽一が得ています YouTube からの収益なんですが、その前に皆さん、YouTuber の収益ってどこから得てるかご存知でしょうか。多分皆さんの中で YouTuber の収益っていうのはいわゆる広告収入のことなんですだと思うんですけど、これは YouTube の方が毎月月末頃にね、前の月までの広告収入を振り込んでくれるっていう、それが YouTuber としての収益としてね、得られているっていう感じなんですよね。まあ実はその他にも収益源っていうのはまあいろいろあったりとかするんですけど、それをこれからね、順序を追って話していきたいと思います。再生回数は収益と関係があるのかっていう、まあこういうの気になるところじゃないですか。でよく人から聞かれるんですけど、チャンネル登録者数が2万人もおったらもう飯食えるんちゃうんか言うてね、もうよう言われるんですけど、まあ実際のところチャンネル登録者数と収益っていうのは全く関係がないんですよ。たとえ登録者数が1万人やった時と今2万人を超えた今でもね、なんかこう比べてみてもその登録者数のおかげでなんか収益が伸びたっていうのはまあほとんどないんですよね。この収益を左右しているっていうのはまあ全部この一個一個の動画の再生回数なんですよね。なのでいくら登録者数が多くても再生回数が低かったらまあ全然お金にならないんですよね。なので皆さん、僕のチャンネルで面白いなと思った動画はぜひシェア拡散してもらって、ご自身の方でもね何度か見ていただけると僕の収益もねポンとアップすると思いますので、ぜひよろしくお願いします。まあこの再生回数というのは非常に大事なんですけど、いわゆるヒットする動画っていうのがまあ一応傾向みたいなのがあると思うんですよね。まあうちのチャンネルで言うたらローカルサーファーとのいざこざを取り上げたりとか、海の中でのハプニングとかですよね。まあこの辺もね、釣りサムネとか釣りタイトルをつけたらねもうバッチリなんですよね。でまあこれは別に真似してもらっても大丈夫なんですけど、これで再生回数が伸びたら、まあ、その分コメント欄もねブワーッと荒れちゃうんで、まあ、気が弱い人は要注意です。でまあそのねアンチさんたちのコメントっていうのもねなんかもうすさくさ胸に刺さるんでね。まあ次にね、うちでもちょいちょい出してますショート動画っていうのはまあ儲かるかどうかっていう話なんですが、結果的に言うとまあ当たれば美味しいなと僕は思ってます。まあその中でもね20万回30万回再生とね言って見てもらえてるショートなんかはまあ結構稼いでくれたりとかしているんですよね。さあそれでは本題に入っていきましょう。陽一チャンネルの収益発表。はい、陽一チャンネルの収益発表となります。2023年の1月から3月までの、収益をこちらの表にまとめました。どうぞ。はい、これが3ヶ月分の、実際の収益表なんですが、
上が再生回数、そして RPM となってます。はい。おいおいおいと、なんやねん陽一と、お前は収益発表とか言うときながら俺たちにこのね動画を見せておいて横文字を使ってごまかすんかいと。まあまあまあね、まあそういうことなんですけど、ちょっと落ち着いてください。ちょっとまあ軽く説明しますんで、一応こうやってね、あのぶっちゃけすぎないようにしておかんと YouTube の、 あの規約違反になっちゃう恐れがあるんですよね。まあそうなったらちょっと動画続けれんくなっちゃうんで、まあ収益とかって、ね、あんま公開してあかんことになってるんですよね。なので今回はこの RPM を使って皆さんにお教えするんですが、ここから簡単に収益額が出せるようになってるんで、ぜひそろばん弾いて答えを出してみてください。でこの RPM っていうのは再生数1000回あたりのね、あの収益額を、示している数字であります。じゃあね、これで、まあ、サーフィン系 YouTuber の陽一が、まあ、家族がおったり、まあ、生活があるわけじゃないですか。で、まあ、まあその辺皆さんと同じ環境なんですけど、その僕がですよ、この YouTube のこの収益だけでオーストラリアでのこの生活に関する出費をね全て賄えてるのかっていうのが一番気になるところじゃないですかね。まあさあどうでしょうかということなんですけど、陽一チャンネルは YouTube で生活しているのか。その答えはちょちょブブーであります。はい。現実はね、この、YouTube だけで生活しているわけではないんですよね。まあなんかそう、まあ、ちょっとまあ残念なことではなくて、まあ多くの皆さんにねこうやって支えてもらえているという今の状況がねほんまにありがたいと思ってますんで、でそのおかげで、まあ、こうしてね、あの頑張って活動できてるんで心から感謝しているわけなんですけど、でもまあまだまだあの理想には届いてないという感じです。毎日全力疾走しています。ちなみにね、僕の理想では、まあ、毎日サーフィンして YouTube やって、まあ、波がいいときはね、そこに出かける、サーフトリップに出かけて、まあ、撮影して、それをまた YouTube にアップして、それで得た収益でね生活も回していくっていうのが自分の中で最高やなとかって思うんですけど、まあ、このままやっていって将来そうなればいいななんてねちょっと思ったりなんかもしてます。まあ、夢はね大きく持ってた方がね毎日が充実して楽しいんで、この気持ちをね忘れずに、まあまあ、まあ、毎日やっていってるわけなんですが、いつかこの YouTube 一本でねサーフィンライフを支えていきたいななんてね思ってます。はい。まあその YouTube の収益だけを当てにしててもね、なかなか大きいところには繋がらないんで、もっと違うところでも何かできるんじゃないかなっていうことでね、今やってるのがこの YouTube チャンネル、陽一チャンネルを自分の商品を宣伝する手段として使ってですね、でマネタイズは別の場所で行うという方法なんですよ。まあ、YouTube での宣伝拡散力っていうのはなかなか大きいもんで、まあ、これを使って今やってるのが、あのソウルフィッシュクラブ北海道のサーフショップのアンバサダーとしてコーリー・グラハムシェイプのね、あのボードサーフボードやったりとか、あとまあ先月から始まったばっかりなんですけど SJS カスタムジャパンの、まあ、あのサーフボードを、まあ、日本に向けてねあのやるっていうのもあのやらさせてもらってます。あとは現地オーストラリアこのゴールドコーストで視聴者さんに向けてのプライベートサーフセッションなんかもやらさせてもらってます。これら全部ね今まで僕が今までコツコツやってきた YouTube でのねあの知名度を生かしてやらさせてもらってます。まだちょっと始まったばっかりで弱々しい感じなんですけど、これからどんどんやっていきますので、ぜひ応援の方よろしくお願いいたします。さて、YouTuber 陽一の収益発表はこんな感じで締めくくろうと思います。皆さんどうでしたでしょうか。想像通りにね僕は稼いでましたでしょうか。それとも、あ YouTube なんて、ま、全然金にならへんなとかって思いましたでしょうか。ぜひコメント欄にてご意見ご感想をお聞かせください。でこんな感じで今まで一回もねやってこなかったこの収益発表お金の話なんですけど、まあ、僕自身こうやってね YouTube 活動をしているのは何よりもね楽しいからなんですよ。日本全国そして海外におられるサーファーの皆さんとね横のつながりができて、それが少しずつ広がってきているのがもうまめっちゃ嬉しいんですよ。でそれが何よりもね僕が YouTube を続けていくモチベーションとなってますんで、サーフィン大好きな皆さんと共にねいつまでもずっとサーフィンライフを楽しんでいけたらなって思います。それでは最後まで見ていただきありがとうございました。シェア拡散ぜひよろしくお願いします。
それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。最後に見せとくで、これこんな感じやで。